養老の滝は日本の滝100選にも選ばれていて、夏は涼しく、秋は紅葉の名所として知られています。今日は観光シーズンの始まりを告げる滝開き式が4年ぶりに一般にも公開される中行われました。滝の前の広場では、ヒノキの葉などを積んだ護摩壇から浜矢を放って今シーズンの安全を祈願しました。そして地元の手筒花火師たちが滝をバックに手筒花火を披露すると、集まったカメラマンらが一斉にシャッターを切る姿が見られました。